千金。どうもそこはオフチャンネルだー。今回なんですけども八大インスクラッチでございます。で、はい、今回ですねこちらでございますね。はい、縦横斜め8ラインスクラッチ5ということで、1等100万円のものになっております。で、2等が10万円、1万円、1000円、200円という形ですね。で、こちらのルールに関しましては、左ここの赤枠を全部削って縦横斜めどこかで合えばいいというね、もうやっぱザ・スクラッチといえば縦横斜めでございますね。で、今回なんですが、こちらですね、またも近畿宝くじということで、350万円、7億円使われていて、1等は35本、これも狭いよね。で、今回ですね、最低保証5等に関しましては最低保証1ということで、まあ、この袋入りに関しましては、単純に言うと、まあ、確実に1枚出るんです。出る。ただ、やっぱり、もしかしたら1等潜んでるんじゃないかいっていう風な期待感を持ってやっていきたいと思います。では早速ですね、今回も削っていきたいと思います。即戦金いきます。まずは1枚目だ。縦横斜めだからね。縦横斜めだぜ。まあ縦横斜めで僕2等出してますからね、過去にね。ウルトラマンスクラッチというね、伝説の動画があるんですけど、あれは素晴らしかったですね。では急須ですね。急須3等がある、もしくはあと1ラインね。ここね、いきます。さあ来いや来いや来いや。おにぎりかおにぎりかおにぎりもあるのか、どっちか来るのか、まさか1枚目から出るのかい。まあこれもよしとしよう。いくー。そんなことある。どうせやって出してほしかったな。1枚目から200円。なんかでもこれ昨日のあの昨日のスクラッチよりなんかちょっとヌメッとしてる感じですね、削り目が。いきます、2枚目。なんかヌメッとしてるの、ちょっと違うんですよね。なんか結構海外のスクラッチやったことある方少ないかもしれませんけども、まあ僕過去にやってるんですね、動画にもしてるんですけど、やっぱちょっとね削りのヌメッとした感が違うんですよ。だから結構これはちょっとなんか今日のやつ、昨日せいか前回のものよりもなんか海外チックだなっていう感じですね。いきます。ここ一列しかないよ、僕の運命はおにぎりだよ、そしておにぎりだよ。そして来るのは急須以外よ。こーやっぱりだ。もうわかんすよ、もうなんだって僕運営さんの作り方わかんすよ。ここで外そうってね、やってくるんですよね、そういうもんですよね。クラッチって過酷だよ。はい、じゃあ行きましょう。3枚目、まだ3枚目だからね。はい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 、斜めもあるからね、ここね。斜めも忘れちゃダメだからね。はいはいはい。これ、ここしかないじゃん。いきます。縦ちょっと削り方変えたけど、縦、あ、積んだわ。積んじゃったわ。ちょっと、この縦横斜めの積みはきついよね、ほんとに。ほんときつい。当たんねえよ。どうなってんだよ。いきます。あ、なんだ、なんでこうやってんだ俺。わかんねえよ。はい、横はない。おおおおお、なるほど、急須か。急須と、これは提灯1等ですね。じゃあこう真ん中まず削らせていただいて、では行きましょう。いきます。おにぎり、積みっすか。積みだよね、だって1等って絶対そんな簡単に軽々出ないじゃんね。なんかでもどうなんですかね、まあ一応僕YouTuber 的には多分一番金額的に、宝くじ YouTuber で見たんですけど、一番少ない金額で多分高額当選当てた男だと思うんですね。特にスクラッチで。2000円がとんでもない10万円になったっていう。多分回収率で言ったり多分1位だと思うんですけど、YouTube やってない人の方が一等取る説あるよね。なんかわかんないけど。あれ何なんだろうね。当たってる人とことん当たってるし、当たってない人も、まあ、僕なんかもそうですけど、当たってないんですよね。いきます。折り返し地点5枚目でございますね。まさかここで出るか。ないか。これわらじね、わらじ。はい。あー、これきついな。これだと ここが急須だもんね。急須で3等。いきます。急須しかない。いきます。ただの急須。辛くない、これ。これ
辛くない？めっちゃ辛いんだけど。いや、じゃあ行きましょう。6枚目、行きます。6枚目出ちゃった。ありがとうございます。なんかちょっとしっぽり感あるよね。なんだろうこれ、なんなんだろう。なんかしっぽりしちゃったら、なんかまったり出たみたいな。なんかこういうのもなんかスクラッチ独自ですかね。予想してるやつだったら無理じゃないですか。無理じゃないですか。ありがとうございます。いや、そう、なんか予定調和通りいかないっていうのが、まあ、スクラッチの動画なので、僕はそれが非常に好きだなと思ってます。いきます。スクラッチいいよね。なんかなんだろうな、そわそわするだけじゃなくて、なんか可能性にかけ、なんか夢買ってる感がすごいんですよね。ジャンボとかも多少そういうとこあるんですけど、なんか秒じゃないですか。触れずして決まっちゃうじゃないですか。だからこれは削らないと分かんないっていうのが僕は面白いなと思って。では行きましょう。これは、2等ですね。いきます。2等くることはないだろうけど、おにぎりもだってもう出ちゃってるもんね。いきまーす。ある種安心したい。これでだって2等当たってまた10万円かよみたいになるんですよね。まあでもそういう動画もねあっていいと思うんですけどね。いきます。いやー出たいよなマジで。当たったどう、あーやばい、3リーチだこれ。やばい。いや当たったどうなるんですかね。どうするんだろう、僕自分でも想像できないですよね。じゃあ行きましょう。まずは急須からいきます。いきます。ないよね。はい、じゃあいい、わらじ。いきます。はい、これ辛いね。いきます。わおー。いやー積みはやめよ。積みはダメだよ。積みはダメ。はい、いきます。9枚目でございます。いきます。9枚目の奇跡起きないかな。面白いじゃん起きたら。ちょっと待って、これやばいよね。これないんじゃない、ないんじゃない。いきます。キュース、はい、終わった。はい、終わった。コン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 、はい、終わった。ない。終わったからやばいね。10枚目、いきます。まあ、10枚目ので出る感じじゃなかったら僕はいいっすよ。いい、あ、いいですねこれ。一等じゃん。いいか、子供おにぎり出すだろ、で、おにぎり出すだろ。あ、もう悲しい。いいか、わかんない、わかんない、削るまで。わかってたーん。まあ、予定調和でね。